どんたく4コーナーのカーブに入って、最内からはマイネレールフが上がってきて、残り400切って4コーナーカーブ一段広がりました。フィフスレベルは外から3投目、大外に回って上がっていける、伸びてくるか。さあ先頭粘っているリスペクトキャット、レッドスパーだ、外からアンライワルド、内をついて伸びてくるマイネレールフ、外からは懸命に2番のフィフスレベルが追い込んでくるが、今3番手、先頭はアンライワルド、アンライワルド合理、2着7番レッドスパーだ。